その役作りで髪の毛切ったんだ。はい、角刈りです。今角刈り、あ、そっか、角刈りです。あ、それも 見せたらあかんのか。それ見せたらそれ見せていい。いや、でも別にいいですけど、もうでもほんまにウケへんハゲ方してますけど、いいっすか。いや、いやね、一応見ておきたい、まあ、タイトル見た上で。まあまあ、みんな分かってるからね。これごめんなさい、今回ちょっとね、なんか現場主義というか。俺も見てないからね、ちなみに。俺も見てないから、うん、じゃあ、でも、え、怖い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 。いや、めっちゃハゲてますよ、ほらもうその人やん、主役やん、だから俺主役ちゃうって。メインやん。メインちゃうって。腰蹴られ主役やん。腰蹴られ、主役は腰蹴る方じゃん。腰蹴られ主役、脇役やな。すごいよ、すごいことな。話の腰折る方やな、俺は。すごいやん。ちょ、自分で。なんだ。いや、でも、そんなにハゲてるかな。ぶつ、謝罪会見か、お前は。おい。謝罪会見する人って基本ハゲてるもんな。いや、でも、でこ、これ帽子かぶっててこれやから。でも、でもなんか、古き良きアメリカみたいな雰囲気ないですか、なんか。いやいや、そんなことない。このデコの広さの。どう耳どうしたん、この耳後ろ側になんか手ぐすで引っ張ってんの。いや、一なんで手ぐすで引っ張れてんのよ。マネージャーがなんで耳小さめに見せて何がおもろいねいや、なんかニュアンスやけど、ニュアンス、うんうん、もうなんか無口で熱いお茶ばっか飲んで、うん、切れたら人殺せつの顔してるってことは主役やんけ、お前。あのタイトルやったら違います、これは。ごめんなさい、角刈りでもないやん。でも、あ、でも、あの、乾いたら角刈りです。今1日帽子かぶってたから、かぶってたから、せっぺちゃくなってで、役も言えないですけど、で、耳に関してはコンプレックスなんで、ちょっといじらんとくださいやかましいの言うな、ね、言うな、緊急車両。まあ、うまいこと消してくれ、火やろ。あ、消防車やからね。あ、うまいこと消してくれ、ね、いや、それへんよ。ということでね、すごいですけどもね。すごいですね、マジでね、面白い、めちゃくちゃ見たいけどね。いや、嬉しい、このタイトルであんなにね、言っていただいたら。いや、最高ですよ、本当にね。はい、いろんなお仕事ありますわね、うん、ね、ありがたい話です。